ニコニコイブニング、未だにクリスマスツリーを飾っているゆうです、はい、明日はいよいよ今年最後の締めくくり重賞レース、ホープフルステークスがありますよね。ゆうもそれに備えて予想したので、今からどの馬にかけるのか言いたいと思います。その前にHH のね、新作を出しているので、それのご紹介からしたいと思うんですけども、こちら前編後編に分かれている動画なんですが、もう見てくださいましたか？まだ見てない方はぜひ今夜のガズに見てもらいたいんですけど、なのちゃんと初めてスリーピー体験をした動画です。見てる方も本当にやってるような感じで見れるので、興奮すること間違いなしだと思います。まあ、例えばここに男性がいたとして、ゆうとなのちゃんで、まあね、男性のあれをね2点攻めチュパチュパするわけですよ。で、あとはなのちゃんが初めてっていう顔面にブシャーってかけるやつでフィニッシュするんですけど、そう、さまざまなシチュエーションでハーレムプレイが次々と、やっている動画なので、まだ見てない方はぜひ今夜のおかずに見てみてください。本編は概要欄に動画を載せているサイトのリンクを貼り付けているので、そこからチェックして見てみてください。それでは明日のホープフルステークスの予想に移りたいと思います。明日は、来年のクラシックに直結する2歳の G1 レースなんですよね。そして今注目を浴びているのは武豊騎手ですよね。なんせ明日もし優勝すれば史上初となる G1 完全制覇がかかっているんですよ。そうだから競馬ファンにとってはね、見逃せないレースですよね。はい。で、このレースなんですが、中山の 2000m で行われるんですよ。中距離実績は、必要不可欠だと思います。あと、これはデータにも出ていたんですけど、経験が浅い2歳馬のレースなだけに、これまで出走してきたレースで3着以下に敗れた経験のない馬を重視した方が良さそうです。はい。そこで優の注目馬は15番のアスクワイルドモアです。はい。この馬なんですけど、キャリア4戦で1着1回2着3回と、能力の高さは証明済みです。あと、小回りのキック、函館と札幌で、両席を上げているので、中山のコースはね、合ってるんじゃないかなって思います。で、堅実な末脚を備えている馬なので、 G1 ではそう大崩れはね、しないんじゃないかなって思ってます。しかも鞍上が武豊騎手なので、ね、ぜひとも G1 完全制覇を狙って頑張ってもらいたいですよね。というの解明はこちらです。じゃじゃん。単勝15番アスクワイルドモアにこの1点勝負です。しかも単勝です。で、昨日の有馬記念の、勝ち分も、あるので、3万円で勝負したいと思います。はい。どうなるんだろう、緊張するね、明日またレース結果でお会いしましょう。はい。そしてまだあります。まだあるんかーいってねはい。今回はワンピーススクラッチも購入してきました。はい。10枚分あるんですけど、今回は5枚分だけ削っていきたいと思います。はい。ルール説明なんですけど、まず左の赤枠の中を全て削るんですけど、ABC どれでも横1列に同じ絵柄が3個出れば当たりで、その絵柄に応じて右の当選金額が受け取れるっていうルールなんですけど、1等がなんと300万円当たるスクラッチなので、はい、今から5枚分だけですけど削っていきたいと思います。いいでしょうか。さあ、今回はどうなります。じゃんじゃん、じゃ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 ん、じゃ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 ん。うわ、来たー、1枚目で来たー、1枚目で来たーって思ったんですけど、じゃん、5等の200円5等の200円かーい。はい、次、じゃんじゃん、じゃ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 ん、じゃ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 ん、はずれです。はい、じゃ次、じゃんじゃん、じゃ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 んじゃん、じゃじゃじゃ、はずれです。はい。じゃ次、4枚目いきます。じゃんじゃん、じゃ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 んじゃん、じゃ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 ん。どうなってんだいー。はずれだいー。もう早々とラスト1枚です。いきます。お願いします。5等の200円、こう出てください。
出たけど後藤の200円はい、ということで、結果は後藤の200円が2枚出たので400円ゲットです。でも今週末は年末ジャンボがあるじゃないですか。皆さん買いましたか？家は、まあ買いました。なので、それはね、抽選日当日に、結果発表したいと思います。お楽しみに。はい、じゃあ今日はこれで終わります。またね、バイバーイ。